クリードパフォーマンスの友岡和彦です。トレッキングで重要なのは片足にしっかりと荷重していくっていう、その動作がすごい重要になってきます。で、荷重することによって次の動作に一歩にすんなりと、つながっていく。まずは荷重するときに足裏全体でしっかり地面に設置するっていうのが大切です。で、例えばかかとであると 滑りやすくなってしまう。例えば雪道を歩くときでも、かかとから設置すると滑りやすくなる。足は全体でつくっていうのは重要だ。しっかりと体を安定させるためには足は全体、いわゆる母子球、小子球、かかとの3点でしっかり荷重するっていうのは重要です。だから例えばよくやるようなランジ、かかとから踏み出すランジというよりも足裏全体が同時につくような踏み出し動作を行っていきます。で、ここではまずその練習として、前方ランジ、フォワードランジを行っていきます。で、手は腰です。で、その状態から足、一歩前に設置していく。で、この時に重要なのが膝が前に出ないように、ついた瞬間にお尻を曲げるような感じ、しっかり乗せる。で、あとは足の上に頭を乗せることによってしっかりと安定するっていうのがあります。で、それを意識してランジをしていきます。で、基本的にはこの一歩踏んでポン。で、膝がつま先の位置と同じように中を向いてこない、常に膝はつま先の方向を見てくるっていうのが重要になります。で、これを繰り返し行っていきます。お尻もする。で、次は方向を変えて、じゃあ横に踏み出すとき、これ全く同じです。原則は足裏全体でしっかりついてくる、ついてくるっていう形で、で、つま先が外向いて膝がぐっと前に行かないようにお尻で受けるような感じ、ついてお尻で受けるっていう意識をしていきます。で、まず重要なポイントとしては足の上に頭がある。で、足は全体で地面に接地する。その感覚を覚えて、しっかり片足に荷重する。その動きを、ぜひ、習得してみてください。